皆さんこんにちは。危ない危ない、違う話してたな、ね、オープニング。皆さんこんにちは、始まりましたエレガンスマダム千夏の部屋でございます。24時間常時放送です。なんか飛ばしてるな。まあいいや、こういう回もありますよねっていうこと。今日ブドウみたいな。アミさん、アミさんいた。ブドウみたいな、ブドウみたいな。今日はね、まあ皆さんアミさんいるからね、うん、何か今日ヘイシリもね、ご出演の予定ないかもしれません。すみません。これあれだよね、楽屋トークだけ綴りたいよね。どういうこと？あのさ、頭が降りてきた。あのさ、違う。あのさ、これ後日アーカイブで上がるんですよね、うん、この番組って。シャナナのホームページにも上がりますし、なんか YouTube でも上がってるじゃないですか、うん、でエレガンスマダムって言ったらエレガンスマダムくくりだけで見れるんですけど、うん、エレガンスマダム楽屋くくりも作ってほしい。なるほどね。させでもあれじゃない、ホームページの中の検索の部分で楽屋トークって入れたら、もしかしたら、うんうん、あ、じゃあそれやってみよう。ドルドルドルって CM 中にちょっとやってみます。誰かが誰かがえ、ダメなんですか。いや、あのね、これ収録ね、2020年の2月の28日金曜日ですよ、うん、まあ世間はうーんでいろいろ騒いでますけど、うん、ね、騒いでますけど、いやいや、昨日ね、2020年2月の27日だったかな、うん、Facebook を見てたわけです、うん、だからいつもシャナナの、あるじゃん、垂れ幕ロゴロゴ垂れ幕の写真で撮るじゃんじゃん。ああ、はいはいはい、そうそう、告知用に撮るでしょ、うんうん、とあそこにさ、あのママラフのさ、うん、2人とさ、うん、局長とアミさん写ってさ、あ、そうそうそう、で、あのケイちゃんとアミさんとさ、うん、局長が、うん、で私も欲しいと思って、私関係ないやんと思いながら、わかる、勝手だから、私も欲しいってなんかもらえたら、あれはなんか5周年ね、記念してって言ったら、多分ゆかさんがすごいサプライズで考えたんだろうなって、ごめん、写真しか見てなくて本文読んでない、すいません。あ、本文読んでない。合ってる、合ってる、あ、よかった、うん、5周年っていうところだけしか目に入らなかった、うんうん、あとはもうちょっと日本語が読めなくなってきたから。そう、まさにこの週だね、この週の放送。そうよ、うん、そうよ、だから私は5年前のこの4月の1日にね、うん、シャナナのホームページシャナナがさシャナナのホームページに番組やるためだすっていうのをね、うん、送ったんですよ、ね、そういうの、そこね、そこね、お前、そうそう、早いね、そりゃな、うん、CM 行こうかあ、そうや、CM シャナナンバー。シャナナ TV 内でのプレゼント企画や1日番組パーソナリティになれちゃう抽選券をゲット。シャナナ TV を楽しんでいただくためにこちらご登録いただきたいと思います。はい、シャナナンバー、はい、こちらの方がシャナナ TV 内、あなたもワンデーパーソナリティになって非日常を味わってみませんか。ご登録はこちらから。ご登録者全員にシャナナステッカーをプレゼント。今ね、ちょっと大きな声で喋ってたら急だする子がいるんだけど、いつもより声張ってたいいことだね、いいことだね、いいことだ、腹から声で、腹から声で言った、ね、私普通じゃ扱えない人でさあせんいやでもああいういいね、うん、あのかサプライズ的にさ、うん、まあ、プレゼントとかもらうのはもちろん嬉しいですけど、うん、ああいう表彰してもらうみたいなことでしょ、うん、感謝状みたいなやつでしょ、うん、真似していいゆかさん、あれあれね、ゆかさん CM 中にねパクるって言ってくれよそんな言葉使ったことございません。下がございませんあれ今日怒鳴らないの。あ、ほんまや、うん、いくよし第34弾楽屋トークで、イエイ、すごい、どんだけ稼ぐねこれもう今日のね、今日の収録はちょっと久しぶりなんですよ、うん、そうそうそう、1ヶ月半ぐらい空いてまして、1ヶ月半ってわかる、1ヶ月半75日ぐらいあ、違う、それ違う、2ヶ月半や45日や、間違った45日だよね、単純に計算してね、うん、
合ってる？うん、合ってる。45日ぶりぐらい、うんうん、その前が14日スパンでずっと収録してたから、うん、まあ、いろんな意味で追いつかない部分はあったんですけど、うん、時間空けたからってまた追いついてないっていうね、まあ、いろんな意味で、わかります、すいません、いろんな意味で追いついて、もうね、どういうことだねっていうことやねんって、だからもう毎回ね、亜美さんが出ていただいてるということで、まあ、お察しいただければね、ありがたいと思いますけど、まあでも3本に1本この回がないと、もうね、うん、もうクタクタなのよ、帰る、クタクタではないけど、なんていうの、ちょっと弾けられないで帰るみたいなのがあると、もうこのエネルギーをどうしようと思って、うん、あのここね、スタジオ終わったらエレベーターでね、うんうん、みんなお見送りしてくれるわけですよ、うん、もう帰っちゃうのっつってね、お見送りしてくれるんだけど、でお疲れ様でしたとかでシュッてしまった瞬間、本当寂しいからまた一人になっちゃったと思って、わかる、どうもお疲れ様でした、まったねとか言って、ね、もう閉じた瞬間の、閉じた瞬間の夏のかもみたいな、わ、ね、かる、また一人になっちゃったわね、あの一人暮らしの人が言う言葉で全然一人にならないんだけどね、ならないんだけど、こう、うん、なんかね、みんなと戯れてたいんでね、まあ、こんな感じでございますけど、うん、そうよ、なんか、うん、最近この収録の最近、うん、ね、うん、亜美さんもね、うん、あのちょっと体調崩してた、体調崩したね、いやでも人のお手当てがね、そうお手当て、まあ、お手当てとかね、まあ、すごい力があるねっていう話だったんだけど、うん、本当あるよね、本当にある、みんな持ってるね、すごい、まあ、それ魔法だもん、もう、うん、みんなが持ってる ね、 ね、だからだって子供の時にお母さんがお腹撫でてくれたらお腹痛いなったもんね、うんうん、不思議だよね、うん、やっぱ触れるってね、うん、大事なんだなと思う、なんかすごい投稿だったなと思って、うん、でもね、それを見た瞬間にまた違うのがピピピってきて、お、かゆい、降りてきたらかゆくなるんだよもうやっぱりね、休みなはれっつ、うん、休みなはれ、強制終了っていうね、まあでも、まあ、そう言ってもね、仕事休むとかタイプじゃないから一応日曜日にしといたよみたいなね、うん、そんな感じだったなっていうお話でございます。でもね、なんかね、私ね、大体ね、体調崩すときってね、お家に入れるときに崩すの、うん、でも気持ちがほっとする、ちょっと緩むからじゃん、なのかな、うん、まあ分かんないけどね、うん、いやでもいい、まあ、いいよね、うん、まあ、支障をきたさないっていうのは万全だと思うので、うん、すごい体にできてるみたい、すごいね持ってるわ持ってるわ、でそのお手当てって言ってね、うんうん、送付されてた写真が肉球、うん、肉球猫の肉球、わかる、あたちのところの猫がね、かわいいな、ね、なんかちょっと手稼ってちょっとこうされたい感じがするよね、かわいい、かわいいね、うん、猫は自由ですか、猫は自由です、私犬しか飼ったことないから、私もずっと犬で、うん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 、犬派犬派と思ってたけど、うん、猫かわいいよ、おいでって言っても全然知らんふりでしょ、来ない、あのツンデレぶりが犬ってもうおいでって言ったらすぐ来るでしょ、そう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 、そうね、なんか思い通りにならない感じがね、なんかね、でなんか何、いい、自分が処理するしたい時だけこう来てこう、なんかそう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 、こうしてるイメージね、そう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 、ご飯とかくれとか言うの、言う、あの餌は餌であげるけど人間が食べてたらくれとか言うの、あ、やっと言うっていうか勝手に取ろうとする、あこんな感じよくさ、よ流れない動画でないっていうね、こう人間みたいにこうしないじゃないで、でこんな感じだから、おばあちゃんちゃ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 餌取るのにスパッと取らないよ、なんかちょっとずつちょっとずつ寄せてくるっていうイメージない猫って、わかるわかる、チュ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 これはおばあちゃん、そうで、なんかの物触るときもさ、さあじゃなくてこうこういう、こういう感じや猫飼ってる人とか猫の動画をいっぱい見たことある人は ね、 ねお分かりいただけるかと思いますけど、まあそういうこといや私聞きたいんだけど、こんな番組ある他に他にあったらちょっと悲しいな、他にね、でも自由な番組あるでしょ、うん、まあね、フリートークなのはあるけど、うん、いやまあまあね、個性が薄いんで、ね、ちょっとここで発揮しとかないもうでもちなってよ、ほんまにいろんな顔持ってるもんね、え、そうですか、うん、そんなことありません、だってあの一人トーク会最近やってるでしょ、選手もやってるでしょ、でもあれって必要に迫るんですよ、いやでもね、そ前回の
前回より前にやった一人トークが2回続けてやってた時、はい、そう2回続けたけど間開けたんだよ2回続けてはそう2回続けて撮ってんだけどね収録はねそれもだっていい話してたよ、うん、なんかメンタルの整え方とか、ね、喜べばいいんだけど、うん、なんか自分じゃさ完全にできてると思ってないからね、あの自分がやってて自分の検視して自分で見るからめっちゃ考えてるわあ考えてるわみたいな次何話そうとかいうのが、うん、まあまあ自分の中でね、うん、分かるからもっとなんかスラスラとそこがね、うん、うまくできたらいいなって思う回だったかな、まあでもなんか自分に満足しないのはいいこと、ね、あそうそうなんかこの間もね、うん、柚木めぐみさんがご出演いただいた時もそうだったんだけど、うん、もうダンスとかでも何でもここまででもうできたわって思った時点で、うん、もうやめるか、うん、もうそれ以上向上しないよねみたいな話したから、うんうんうん、まあ何につけてもそうでしょうね、うん、まあ死ぬまで勉強とかさ、うん、よう言う話もそうなんかなとは思うんだけど、うん、でどうなんですどうなんですか、うん、鼻かいちゃった何がいや小林夏も6月の第1週か2週かちょっとそこら辺ぼやっとしてますけど、うん、それで丸5周年になるわけですよ。楽しいよね。5年通っちゃったよ。あ前にねチナティがなんかでね、なんかね何で言ってたか忘れたけど、うん、ラジオが5周年の5年も迎えて、うんでシャナナがもうすぐ丸6年ですって言ってて、うん、あれ間違いないんだね。シャナナ開局してまだ6年になってねえのにあのねあれね間違いなあれねすごいあ分かったねあれあ覚えてるわなんかの、うん、あ動画を作成する講座をしようと思って、うん、それをブログに書いた時に、うんうん、そう書いてたあブログそう書いてて、うんうん、でその抜粋だけもしかも Facebook とか載せてたの、うん、であれねちゃんと一応読むんだよ、うん、読んでも全く気づかないのその時でなんかもうちょっと忘れかけた何日後か後にブログ読むんこれは違うんじゃねっていうことで訂正言いました、うん、で結構ねだからね間違いはる人多いのあの何年目かって私だって15年の6月からだと思うよねそう15年の6月だよね、うん、合ってるだから2020年だから丸5年だもんだからちなってすげえシャナナ TV の開局超えたと思ってすごいですよ予知してない予知してた、ね、もうあそこで開局されて私がどんなスタートでもうちょっと問題児だったかとかね、うんうんうん、事務所に呼び出し食らって、ね、いろんなしたかったね、あれは忘れもしないそうもう自分のこと言っちゃういいんですよ、うん、みんなやっぱサクサクやるもんみんな最近はそうね結構もうなんかつっつくからサクサク準備はしてくれるけどさすが、ね、つっついても反応ない人だから、うん、そうでだから一番最初、まあ、一番最初の呼び出しはもちろんそうやね最初にすぐ手を挙げてくれたからねもうなんか、ね、どうしていいのか聞けばいいのにさ、うん、なんかどうしてなんかや自分でやらなきゃみたいにね、うんまあ、結局自分でするんだけどさ、うんまあまあそんないろいろねでもあの時に学んで来てやってもらうっていうことはもう恒例になったでもめっちゃ早いよその方が、うん、早い早いそこに集中するからね、うん、あの時間もあるだし分かんなくても直接聞けるのはね、うんまあ、そのためにね一応やらなかったでもございます何でも言えますね後になったら本当びっくりするいやでも最近いろんな番組も増えてて、うん、なんかちゃぶ台の番組ちゃぶだ、あー、うちの茶の前ようこそね。ちゃぶだいね。ちゃぶだいがもう、いいよね、あれ。いいね。でもあれね、大変なの、正座してやってるんですよ、そのね。うちの茶の前ようこそ。うわ、私無理だわ。だから、そう、ちなって言う、足すぐしびれるでしょ、うん、だから一応ね、正座用の椅子をね、かましてるというか。あ、あるよね、ちょっと浮かせるやつね。それでもしびれるの。そう、やっぱり何本取りかでしょ。うん。あそれは大変。あれはあれでね結構大変な時もある足がしびれてねなんかねあのオンエアはね、うん、普通にお部屋にいますけど基本ちょっとグリーンバックって言ってね、うん、グリーンのお部屋で撮ってるんですなのでみんな同じところで撮ってるんだけどその、うん、撮ってる風景とか見たことないから、うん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 、また面白いな大体が皆さん机で椅子に座ってたけど、うん、まあそのちゃぶ台だったらねそうそうそう正座してるとかね、うんカメラの位置もすごい低いのかなとかさそうみんな下がるリンゴちゃんみたいにあーいがーみたいな感じでやるんかなぐらいな低さかなと思ってまさかのちなんていうかモノマネできる私できるよモノマネ
思われした。上手だったでしょ。え？上手だったでしょ。すげえ子供みたいなこと言って今。上手だったでしょ。上手だったでしょ。ね、その一瞬じゃ分からない。結構あの一瞬の私顔今覚えてるけど相当ひねってたよ。そこ抜かないでね。お願いします。抜いてほしい。すぐ業務連絡するから。ね、いやいや、まあ、でもそんな感じですよ、うん、どんな感じ、ね、だからでもほんまいろんなね、いろんなそれぞれの形の番組がどんどんね面白いね、できてきて面白いっしょ。それ5周年っていう話、うん、6月でね、うん、エレガンスマダムも5周年になるので、うん、もう前々から言ってるじゃないですか、まあひな壇的ななんかの、うん、やるやる やっちゃおう、やる、ちょっと早く準備しないともうすぐ収録しちゃう。だからあの有志者っていうかね、有志者なんだろう、あ、なんかさ、ある程度強い人がいいじゃん、強いから圧がある人、まあ、ちなみに負けない人、キャラ的なもん、キャラ的な、うん、なんか、うん、めっちゃこうなんだなんだろう、まあ、私がこの人に出てもらいたいなっていう人をこう、ま、1対1じゃなくて、うん、その時はちょっとひな壇でも作ってもらって、うん、あの結構この人は喋るかなっていう人前で後ろでとりあえずあっていう人も何人かいて、華やかにこのネタバラシしちゃいかんよな。いやそれをやらないと、うん、今度の5周年でやらないと、うん、また1年待たないといけないじゃない、うん、まあ別にいつやってもいいけど、ね、まあ、今来ると思った来ると思った、今自分で駆り立ててるんだけど、なのでそれをやりたいと思いますので、おぜひ、え、でももうこれ4月でしょ。そうだよ、あれまだその予定、まあいいや、あ、やばい、マジか、どうしよう、まあ、そこはちょっと考え、あ、だから5周年でできないかもしれません。すぐ撤回する、もうできないかも、先に言い訳した。違う、今ね、ちょっといろいろ考えた、一瞬で考えたらやばい、6月ちょっとかぶるなと思って、うんうん、いや、これはもう違う、私の中のちょっとスケジュールでね、うん、何かがかぶるらしい。そう、だって次でまた3つ行って、うん、次で3つでしょ、うん、まあ、こっちの話やわな、いろんなこと考えて、1ヶ月半ぶりの収録ですけど日程的には結構また先行ってんなと思って感じでございます。疲れちゃった、疲れ、今日頑張ってるから、いや、お前仕事だろみたいな、ね、もうね、いろいろ、いろいろあったからね、いいんだよ、もう楽しいね、うん、もうね、最近ね、Facebook にも書くんですけど、うん、もうね、3次元に生きてないから、うん、また不思議なこと言ってると思ってるでしょ、うん、あの、ちゃんと肉体はありますよ、そんな、うん、こんなんで宇宙人ですとか言っても不思議だから、うん、3次元にいるし、今3次元で話してるし、3次元で皆さんとも会ってますけど、私は3次元から会ってないから、うん、いいの、そういうことなんだよって、そう、これがね、まあ、通じる世界なのもあとまあ数年かかりそうですけどね、うんうん、誰が、まあ、分かる人は分かりますね、はい、数年だったら周りそれ分かるようになる、だいぶ分かる人の方が増えてきてますからね、はい、もういろんな、そうですよ、いろんなことが世の中で起きてもいろんなことなんで、また余計なこと言いそうです、黙りなさい。もうなんかさ、これ一人の会で言ってんだったらいいんだけどさ、このなんていうのかな、ちょっとええみたいな、何言ってんのみたいな、すいません、話がちょっとねぐちゃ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 、黙りなさい、黙りなさい、自分でも黙りなさいって黙ったらダメ、黙らないで言う、あの違う話しようってことをね言いたかったんですけど、ちょっとずっと言ってくるけど、ずっと黙っとこうと思って、全部心の声出てしまう、そうそう全部漏れ出てる、そうなんて ね、もうそんな感じにもなりますよっていうところで、うん、そう、先週はまたお一人様でお話ししましてね、うんうん、あれの話した、何の話出します、せーの、じゃん、これします、これ、はい、まあね、ほまれさんも来てくださってね、すごいよこれ、ちなって大阪代表になったんだよ、そうそうそう、2018年、もうちょっと、まあ、もう前だ、前だからね、今年ぐらいまで使っていいですか、この話
え、十分ずっと使ってていいでしょう。まあこの形であってね、そうそう、うん、で2019年はねスピーチの講師して、うん、で2020年本当にある意味初めてかな、うん、フラットな感じで OG として関われるっていうね、うんうんうん、またその年々で、まあ、コンテスタントの時は自分が必死、うん、で去年は、まあ、コンテスタントをちゃんと舞台の上に出すっていう、うん、まあ、使命もありながら、まあ、コンテスタントと同じような気持ちだよね、うんうん、今度は自分だけじゃなくて1対何十みたいなところがあったけど、うんうん、まあ、それはそれで過ぎてしまった、また楽しかったけどね、うん、今はもうそういうことも全くないフラットな状態でコンテスタントさんをまあ応援したりね、うんうん、今までの全国の OG さんと絡んでいったりいろんなことができた、なんか一番こう心にも余裕があってるし、うん、なんか優しい感じかな、自分がふわっとしてる感じではあるかなというふうにはすごい思うね。でもまあ振り返るとよう受けたなと今思う。18年、あれもね、私ももう忘れもしないわ。あれ、まあ、ちょうどね車で移動中で、私は運転してない方だったから、あ、そうそうそう、結果発表ね、あのライブ配信だったね、ライブ配信をもうずっと見てて、で局長と移動してたのよ。で局長運転してて、私だけだから見てたから、よかった、電波状況よかった、ちょっと見ててた。で局長音だけ聞こえてるね、うんうん、でもうチナッティが優勝ってなった瞬間に、うん、もうそう準優勝ですよ、準優勝、うちの子みたいな、もうボロボロ感動してな、なんかちょっとねいろいろやってたのも配信してたりしてたからね、うんうん、まあ、みんなこう一緒にこうコンテストで受けてくださるような気持ちもあって、でなんかね、まあ、あれが終わって、表彰が終わって、とりあえずこのなんか今のこの感動っていうか、なんかちょっと地に足ついてない夢心地な感動を動画で配信しようと思って、うんうん、動画で配信してるんですけど、あんまりなんかね、って言ってね、なんか興奮状態にありすぎるとなんか言葉が出てこないんだよね、うん、なんかそんなことはありました。終わってすぐの、ね、終わってすぐのライブ配信、まあ、でもあれね、もう練習も早いことしなんかんかった、ね、そうそうそう、まあ、さささっていうね、うん、すごい現実ですよ。もうなんかパパパパパーっと終わっていくような感じでしたけど、うん、まあでも、まあ、あれはあれでね、なかなかその一生のうちでも味わえないね時間だったかなというふうに思いますね、うん、でもまあ面白いよね、そういうのって一瞬でもうずっと過去になっていくから、それも面白いかな、うん、そこに挑んでいくけれども、もうその一瞬だけだよね、うん、でもあとは過去になってて、なんかそれが逆に重荷になったり、うん、励みになったり、うん、なんかいろんなことをしながら日本大会に向けてね、うん、進んでいったなというのもあったけれども、うん、まあまあそういうのをみんなが何体験をし、うんうん、ね、その大阪で選ばれなかったとしても、その大阪大会に出るだけでもみんなすごい葛藤があるわけだから、うん、なんかいい経験もするよねとは思うね、うん、でもみんな綺麗になっていく、うん、でね、この前浜田さんも言われてたけど、うん、このね、このコンテンツとはね、うん、いろんな賞があってね、それぞれのね、個性を、そうなんです、さすがです、うん、そうなんです、まあね、一応選出もあるので日本大会に行けるのはまあ何名って決まりがありますけど、うん、それと別に特別賞がいっぱいあるんですよね、うんうん、なので歩くのがすごい綺麗だったとか、フレンドシップ賞とか、ドレスが素敵だったとか、もうあ、なるほどなるほどなるほどっていうようなもうね、うんうん、でもまさしくそれに合った方たちがね、いただいててね、素敵な賞もあるので、うん、なんか何もないよりはもちろんあった方がいいけれども、でもそこだけじゃない部分もあるけども、またそういうのもいただけるチャンスもあるので、ね、ぜひエントリーをしていただきたいなというふうに思っております。ところで一旦 CM 入ります。 CM どうぞ。ということですよ。もうね、スタッフ優秀だから前半で話してた話もすっかり忘れておりました、私何の話か、もう時間巻き戻してここっていうね、ここ再生って言いたいところなんですけど、そのさ、ね、アーカイブに上がる中でエレガンスマダム千夏の部屋ってくくると、千夏の番組だけが集約されるんですけども、なんと楽屋トークもないんかなみたいな話してたんですね、前半見てる方わかります。でそこでシャナナテレビ TV ってアルファベットでいいのかな、シャナナ TV アルファベットで大文字ね、 TV
で楽屋トーク、楽屋トークって入れてくれたらもう全部小林なつと亜美さんすいません全部ちなつじゃないから、あの楽屋トークでゲストが違うわけだから、もうこのすいません勝手に言います、コンビねコンビネーションでお届けしております、お届けしておりますね。でたまにね亜美さんがね、あの亜美さんの服装を見てて面白いから、私大体黒でこういうの着てるけど、たまにあれなんか何だったっけな、なんでこの色にしたんだろうとかね、なんか肩がね破けてる服とかねいろんなのがあったりするから、あれ破けてんじゃないな、あれ破けてんじゃない、破けてる、そういうデザイン、亜美さんの髪型が変化してるのを見ていただければというふうに思います。まあ、ちなつは大体こんな感じ。ここがちなんていうもん、こう、あ、こういうのあったな、短い時あった、一回坊主しようこれでもちなって似合いそう、ソリ私似合うと思う、ね、似合うと思うけど、うん、重長だから伸び始めたらこう伸びるよどうしようわかるわかる、こ 今これで収まってるからさ、すごいもしね、あのスキンヘッドにして伸び始めた時ってすぐ寝ないじゃん、うん、こう伸びてきたらこんななっちゃう。いやでもこう伸びてもここら辺もこう伸びるでしょ、だからこんな感じこんな感じじゃない、こんなアイスクリームみたいな顔じゃない、これ言っとかないと、これ言っとかないと、はい、ミセスジャパンですね、皆様エントリーお待ちしておりますので、ぜひ検索の方はミセスジャパンお願いいたします。全国で11カ所2カ所ですね、地方大会開催されますので、ぜひあなたのエントリーお待ちしております。このミセスジャパンにつきましての回はこちらの1週前の回、小林夏一人で話しております回で、あの詳細などお伝えしておりますので、またアーカイブの方をご覧いただければというふうに思います。まだ1本あるじゃん、慌てて話しちゃったあとチナチ情報もあるでしょ、チナチ情報はこれです、よろしくお願いします話しなさいよ、サボった、サボった、まあまあね、あの、うん、もうチナチさんねやりたいこといっぱいあるのでね、うん、バーッと特化しますけど、ちょっと忘れてまた特化してみたいな感じになりますのでね、うん、あのよかったらブログも読んでいただきたいと思います。ツイッターもね、インスタグラムもやっておりますので、最近ねブログもねすっごいなんかいいこと書いてるから、うん、あのね、最後告知になってすいません、あの、うん、ブログの後募集みたいなのですいませんすいませんけど、でもなんかねそういう思いを書いてね募集するとやっぱりそこにね共感したりね必要だなと思う方が来られるんだなというふうに思っております、ね、あのチナティのお茶会とかもね定期で、定期じゃないや不規則でそうそうやってますね、やってるからね、うん、ちょっとまたいろいろ世間が落ち着いてから直接会うのはねやりたいなと思いますけど、うん、ズームとかでもやったりしてますので、うんうんうん、とお家にいてできますんでね、ぜひご参加いただきたいと思います。第3014弾楽屋トークでした。亜美さんありがとうございました。早い早いの早い、ね、頑張れ、うん、頑張ります感じでね、バイビー